マルコ・コンは、セルビアのソングライター、演奏家、歌手。ユーゴスラビア連邦、セルビア社会主義共和国のベオグラード出身。マルコ・コンは、ロシアのモスクワで行われる、ユーロビジョンソングコンテストの2009年大会に、ミラン・ニコリッチと共に、セルビア代表として参加し、楽曲、シッポラを歌った。マルコ・コンは、アレクサンダル・コバツと共に、セルビアのポピュラーミュージックの制作を担う人物として、800を超える楽曲を書き上げ、また1000を超える楽曲の録音にバックボーカルとして参加している。2006年のベオビジアでは、フラミンゴ誌の優勝に関わり、2008年には、ユーロビジョンソングコンテスト2008のモンテネグロ代表であったステファン・フィリポビッチの楽曲、Zauvijek volim teの共同作曲者、共同編曲者であった。マルコ・コンは2008年、楽曲、シッポラでソロ歌手としてデビューし、この楽曲で、翌年のベオビジアに優勝して2009年のユーロビジョン大会のセルビア代表の地位を獲得した。ユーロビジョンソングコンテスト2004のセルビア・モンテネグロ代表であるジェリコ・ヨクシモビッチとは誕生年月日が同じであり、共にベオグラードで生まれた。マルコ・コンが2000年のセルビア代表に決まった2009年のベオビジアでは、ヨクシモビッチは審査員として大会に参加し、マルコ・コンに最高得点である12点を与えている。ABCDマルコ・コン&ミロンシッポラセルビア2009年5月閲覧。ありがとうございます。